さん、こんにちは。ひょりんちゃんのおりみです。今回は今回はこの前にちょっとりみちゃんね、目が腫れちゃってるんですよ、両目。朝もっと腫れてたんだけど、今ね、だいぶね、少し引いてきたんですけど、ちょっとね、蚊に刺され、多分蚊に刺され、虫刺されたと思われる感じかな。他にもね、ほっぺたとかね、うん、刺されて、顎とあと足も刺されてて、足ね、同じところにね、うん、2つ刺されてるからね。他はね、体とかはもう全然綺麗なので、多分虫刺されだと思うんですけど、蚊がね、いたんだよね、部屋にっていうかね、この前ね、それが寝てる時にいたずらをしたんじゃないかと。で、りみちゃんは一番美味しそうだからね分かったね。はい、じゃあちょっとそんな中なんですけど、プレゼントをね、開封したいと思います。じゃあまずウームからね、いつもね、いただくんですけど、ちょっとね、今回は大きい箱なんですけど、楽しみ、ね、開けてみましょう。はい、パカン、なんだろう、すごい、すごいね、なんかお手紙入ってる。お手紙、じゃあ後でそれを読みましょう。なんか蝶入ってるよ。蝶、うん、入ってる、二つくらい。あ、なにそれ、ポーポン、ふーさん、いい、これ取っちゃって、うん、ふーさん、水筒、水筒、すごい、じゃあすごい、開けてみる、うん、今の時期にいいね。ね、超かわいい。あ、かわいい。すごい。あ、かわいい。これランドセルにも入るね。うん、これ今度やってみる。やっていく？見て、ここにかわいいよ。かわいい。へぇー。見える見える。見えるじゃない。じゃーん。かわいい。蜂蜜が重なってるね。これ開けてもいい？いいよ、もちろん。お、リミ、こういう水筒持ってる。見せて。見て。こっちのタイプと、うん、全部分からがくタイプと、うん、ここに入れてみる。普通はそれで飲むんだよ、リミ。そうなの。で、そこからう、う、そう、うん、うん。はい、よかったね。リミ、そういうの持ってなかったんだよね、うん、ちょうどね。しほちゃんはね、持ってんだけどね。ね、これいっぱい入りそう。うん。よかったね。これちょこってきてもいい。うん。こういうの持ってきてる人いる？いるよ。じゃーん。すごーい。なにこれ？なに？アートセットだって。色鉛筆とか。色鉛筆とか。あ、絵描いたりするんじゃない？あ、すごいじゃん。リミが好きそうなのよね。好き。リミ絵描くの大好きだからね。うん、だけど絵は下手くそだと思う。そう、結構上手だと思うけど。うん、うん、みんなよりかはね、うん、下手なんだよ。そうなの、みんなもっと上手いのか。そうだよ。だってね、将来漫画家になる人とかね、いてね、まあ、それね、そういう人はね、超綺麗なんだよ。字も綺麗だし、だからリミは負けてるんだよ。そっか、頑張らないといけないじゃん。うん、じゃーん、ダンボールダンボール。ダンボール。うわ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 。すごい。中開けてみる？うん。見て。カメラをずらして。バッグになってる。おー、ほんとだ。それでね、ここから開ける。すごい。はじめて。おお、やばいじゃん。取れた。ん？あ、取れちゃった。開けた商標紙に飛んじゃった。大丈夫なのに。え、ハサミとか。すごい、ハサミとかもついてんの？こんな感じ。ちっちゃい。すごい。クレヨンと色鉛筆と絵の具。鉛筆削りとハサミとホッチキス。すごい、筆までついてる。で、こっち側がペンか。あ、見て、消しゴムとクリップもついてるよ。え、ほら、消しゴムと。ほんとだ、なにこれ、のり、こんなん、なんだろう、のりっぽい ね超好きな。え、これ鉛筆、これ、あ、鉛筆だ、鉛筆だ、鉛筆入ってた。すごいね、すごい。ほんと、絵を描くために。これなに、それサインペンでしょ。サインペンとかペンでしょ。ペンだ、絵を描くために。え、すごすごいね。やばいすごくね。あ、
新しい発見、何の発見した？このさ、絵の具みたいなのさ、こうやって取ってさ、ここさ、なんかさ、パレット、パレットに、すごい、できる気がする。へぇ、キュッキュッ、でき危ないか、だけど、すごいね。なんかこのくぼみさ、でも使えそうだね、パレットも使えそうな気がする。よかったね。超すごいやん。いっぱい絵描けるじゃん。お、ママが気づかないこと入ってた。あ、定規。すごい、定規。気づかなかった、ママ。消しゴムとクリップしか気づかなかった。すごい、定規までそこに入ってたんだね。すごい、定規だ。素晴らしい。すごいね。すごいね。はい、じゃあね、いっぱい絵描きましょう。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあ次行ってみましょう。はい、じゃあ次ね、次はね、まあプレゼントというか、普通に視聴者さんからね、いただいたので一緒に紹介します。はい、じゃあ見てください。これは、ピンクだからしーちゃんっぽい。そうかな、じゃあ開けてみよう。開けてみましょう。はい、いつもね、プレゼント送ってね、くっちゃるんだよね。やっぱしーちゃんだ。しーちゃん絶対喜ぶこれ。本当？いい？いいよ。いくよ。うん、じゃあまずこのも、いい、いくよ。じゃじゃーん。おー、かわいい。あ、グリーメンも入ってる。うん、裏はじゃじゃん。おー、すごい。見える？うん、見える。じゃあ次。うん。あ、定規も入ってる。定規エイリアンだ。定規エイリアン？うん。すごい。じゃじゃん。じゃじゃーん。おー、鉛筆。裏に定規が入ってる。あ、定規。ほんとだ。すごい、かわいい。定規。エイリアン。ね。すごいね。すごい。これは喜ぶね。しほちゃんまだね、宿題やってるんですよ。うん、はい、次ね。次、あのせいちゃんが好きなの3連発。うん、かわいい。あ、かわいい、かわいい。すごいでしょ。すごい。それで、裏が、うん、じゃん。うん、それで次、次、あ、次もかわいい、かわいい。大好きじゃん。同じ、うん、それで、うん、この下敷きがエイリアン。あ、すごい。しかも上がなんかなみなみしてて可愛い ね、デザインが。はい、じゃあしほちゃんにちょっと後でね、まとめて見せましょう。はい、はい、じゃあ次お願いします。次、じゃじゃん。左にいっぱいね。リミ顔見切れてますか？いつも立っちゃうから。どう？すごい、すごい。一個目、うん、じゃん、カチューシャ。すごい、かわいい。ちょっとしてみる。お、いいじゃん。あ、かわいい、夏っぽいね。いいじゃん。はい、次、じゃじゃん、ユニコーン。あ、ユニコーン、かわいい。いいじゃん。いいね、虹色。うん、三色。最後、うん、あ、かわいい、ギョロメの青。これしーちゃん持ってた気がする。しーちゃん、でも青じゃないんじゃない？うん、ね、色違いかな。かわいいじゃん。イエーイ。で、じゃあ次も開けてみましょう。これ超重い。うん、ミックスだね。いい？いいよ。はい、何ですか？プーさん、かわいい。バック、プーブレスレット。あ、ブレスレット。ブレスレット。かわいい。夏っぽい。うん。水色でいいね。グリーンね。グリーンね。今何て言った？言えてなかったよ、今。グリーンメン。ちーちゃんだから。うん、おー、かわいい。トンネルだ。近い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 。かわいい、このドナルドちゃん。ハチマーク。ハチマーク。ハチマーク。本当だ。なんだろうそれ。なんだろう。出ちゃったのかな。出ちゃったのかな。
お、プーさんのプーさん巾着、なんか入ってる？リボン結びされてる、うん、なんだっけこれ、アクアビーズだっけ、アクアビーズかな、アクアビーズのね、水で固めるやつかな、あ、見てこれ、ユチューバのクローバーにハチがある、あ、ほんとだ、ハチと花かな、ユチューバだよ、四つ葉の、違う、それが花かなってこと、これ花じゃない、お花、うん、多分花っぽい、次は、わ、すごい、ドレスと、うん、お花のカゴと、かわいい、テントウムシがいる、ユチューバにテントウムシ、すごくない、上手だね、上手上手、うん、おー、次はこれはミモ、あ、すごい、これドレスかな、貝、貝か、ドレス、わかんない、ドリー、すごい、お魚セット、最後きれい、何それ、セレブリティトランプ、うん、あー、なんかそれ見たことある、うん、UFO キャッチャーで見た、そう、うちら取れなかったんだよね、取れなかった、すごい、やったじゃん、実は欲しかったんだよね、欲しかったんだよ、すごいトランプだ、すごい、めっちゃゴールドキラキラしてる、じゃあこれでトランプできるね、すごいね、すごいね、中、ね、中まで銀ギラだよ、中まで銀ギラ、うん、セレ、さすがセレブ、セレブ、ね、セレブ、ザ、なんとか次、ポンポンがいる、かわいい、あ、すごい、すごいセットだね、うん、次、なんか、わかんない、ね、じゃあちょっと出してみよっか、うん、あ、これだね、これだ、見せて、おー、すごい、リミハッピーバースデーって書いてある、ほんと8 years old、 うん、8歳のお誕生日おめでとうって、あ、みんなリミちゃんお誕生日おめでとうとかこうキャラクターが言ってくれてるんだ、見てキラちゃん、キラちゃん、すごい、中もみんなリミちゃんお誕生日おめでとうってキャラクターが言ってくれてるんだ、すごい、これは後でねじっくり見よう、やばいね、あ、リミがしーちゃんの欲しいって言ってやつが入ってる、あ、かわいい、え、なんだろう、お手紙、あ、ほんとだ、のんちゃん、うん、すごい、お誕生日おめでとうのメッセージが書いてあるね、じゃあ後でゆっくり読もう、ねえ、漢字にさ、うん、なんかさ、うん、ちゃんと読み仮名ってくれてる、うん、いや、ほんとだ、見て、入ってたの、リミがこれ欲しがってたやつ、しーちゃん、うん、かわいい、うん、すごい嬉しいことが書いてある。本当？うん。見たい後で。うん。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。すごいね、いっぱいもらっちゃったね。ね。こちら。じゃん。じゃん。はい、こちらもね、前回連絡帳とかね、下敷きとか、ノートとか、下敷き、定規、定規、喜んでくれてありがとう、すっごく嬉しかったよ、これかも頑張ってね、ハッピーバースデーね、リミにはね、ハッピーバースデーってね、書いてくれてて、うん、それでね、漢字ないの、それでしーちゃん漢字あるね、ちゃんとリミちゃんにはね、読めるように漢字使わないでくれてるところとかもね、優しいね、うん、優しい、はい、じゃあ、とりあえずリミちゃん自分のあげていきましょうか、はい、しーちゃんの後で、うん、しーちゃんの後で、かわいい、よし、わー、すごい、見せてください、すごい、プーさん、プーさんがいっぱい入ってる、かわいい、まず一つ目、うん、すごい、じゃん、グラスだ、コップと、うん、開けよう、コップとタオルかな、かわいい、見て、これ入ってる、あ、すごい、きれい、ポチッ、ね、かわいい、ちゃんと箱に詰めてくれたんで、まだ入ってるよ、でも、うん、これね、あー、かわいいね、すごい、下がちゃんと、下が、すごい、すごいね、かわいい、あ、すごいね、かわいすぎる、
次なんて書いたの？プーって書いてプー？プーン。あ、かわいい。いれん。ラランラランラン。かわいくない？すごい。すごい。かわ。かわいい。ね、やばい。どうした？プー。プー。やばい、プーって。プー。すごいかわいいね。これなんて書いたの？ハローって。ジェア？ハロー、ジェア。はい、じゃあ次は？いや、あ、消しゴム。プーさんの顔のかわいい。ちょめちょめ消しゴム。うん、すごいね。でもね、この消しゴムね、うん、ちっちゃいと使いづらいじゃん。うん、だからね、その方法考えた。どういうこと？あ、くっつけるの全部。かわいい。プーさん尽くしだね、リミ。プーさん尽くし。よかったね。イエイ！イエイ。はい、じゃあしーちゃんのもね、ちょっと代わりに開けて後で見せよう。はい、ね、しーちゃんにもね、いただきました。じゃあ代わりにりみちゃんがね、開けたいと思います。しー大丈夫？顎打った。ママ見て、見えない。見て、見えない。あ、かわいい。中身がめっちゃかわいい、ピンクのピカピカ。なんだろう、うわー、すごーい。はぁ、あ、超入ってる。うん、開けよう、開けよう。もくろー、すごい。じゃじゃ、見て。あー、これキャップじゃん。よろめなキャップ。喜ぶね、かわいい。最近しーちゃんキャップないって言ってた気がする。そうだね。カップ。開けてみよう。じゃじゃーん、かわいい。すごいね。すごい。あ、プーさんとお揃いなんじゃない？ほら、かわいい。乾杯して。はい、じゃあ今回はね、リミちゃんの誕生日プレゼント、いろんな方からね、いただきました。はい、ね、ありがとうございます。ありがとうございます、ね、本当にリミちゃんの好きなものばっかりで、うん、ね、本当よかったね。はい、嬉しい。はい、それではグッジョーブ。グッジョーブ。グッジョーブ違うでしょ。はい、じゃあね、しほちゃんの分、しほちゃんにね、渡しました。どうですか？すごい、あの、私の好きなね、まずポケモンのモクロウとかギョロメとか、あとディズニーのエイリアンとかね、すごい私の好きなものがね、すごいいっぱい。みんなさん、リムの誕生日なので、私もくれてありがとうございました。こっちもすごいの。こっちもすごいの。こっちね、ディズニー特集とね、あの、ピンクの、ピンクとディズニー特集みたいな感じの鉛筆とか、あとこっちもね、まとまるくんとかね、あのエイリアンとかのね、私の好きなキャラクターのね、定規だ、文房具に、スタジキも可愛い。スタジキもエイリアン、あのトイストーリーに、あ、可愛いね。可愛いノートが、カービィのノートが2冊。リム、私の誕生日じゃないのにこんな笑っちゃっていいのみたいな、そういう気持ちです。本当にありがとうございます。ありがとうございます。リミの誕生日なのにわざわざ私にもくれてありがとうございます。で、見て、コップね、リミとお揃いなの。あ、そうだ、ちょっとハートが入っちゃったのかな。かわいいよね。かわいいね。うん、あ、ハートが入って、ハートが1個入っちゃった。かわいいです。使いたいと思います。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。グミペア、サンジーラおやつだ。